Hey guys, Webin Glion here. It's time for daily motivation. The topic today is how to train more efficiently, learning from Gardner. こんにちは、ウェルビン株式会社代表の池上です。今回のテーマは、庭師から学ぶトレーニングということで、ちょっと意味深なタイトルなんですけど、庭師の方から学ぶ、もちろんその庭師の方から直接学ぶわけではないですけど、庭師の方から教わった庭作りを参考に、トレーニングを考えてみようという話です。でなんで急に庭師の話が出てきたのかっていうことなんですけど、実は私大学時代に、そういうちょっと科目を取ってたんですよね。庭作りとか陶芸とか、それから映像研究とか、なんかそういう授業を、取ってたんですよ。いろいろ諸事情があってそういうの取らなきゃいけないコースを自分で選んだんですね。で、その中で私の大好きな先生の一人に岩村先生という方がいらっしゃいました。岩村先生はもともとは映画監督になりたかったらしいんですけど、それでいろいろ映像研究をされていました。でその後ちょっとマニアックな話になるんですけど、アメリカにジム・ジャームッシュっていう有名な映画監督がいるんですね。でそのジム・ジャームッシュ監督の卒業制作で作ったストレンジャー・ザン・パラダイスっていう、そういう映画があるんですよ。でその岩村先生はストレンジャー・ザン・パラダイスを見て、これはもう自分には無理だなと思ったらしいです。ジム・ジャームッシュ監督と岩村先生は大体同い年で、でそれでストレンジャーダンパラダイス見て、同世代でこんな人いるんだったら自分もこの世界でやっていけないなと思って、その後美術の先生になるんですね。で美術の先生になって、それからまた庭師の仕事をされるんですよ。でその庭師の世界でも、もしかしたらちょっと順番逆かもしれないですけど、でその庭師と美術の先生されてて、で庭師の世界でも岩村先生の師匠さんは日本でもすごい有名なというか、その庭師業界ではトップクラスの人が師匠だったらしいです。で私もその庭作りっていうのをちょっと授業でいろいろ教えてもらったんですけど、基本的な庭作りの考え方っていうのは、上から見た時にバランスを取るっていうことだそうです。で庭っていうのは基本的にいろんなその草どうするかとか木の枝どうするかとかいろんな要素があるんですけど、基本的には岩の配置だそうです。日本庭園っていうのは基本的に岩をどこに配置するのかっていうのを決めるのが日本庭園の基本的な考え方だということなんですね。だからその上から見た時にその重心が真ん中に来るような石の置き方をする。だから例えばここに大きな岩をボーンと置くんだったら、やっぱりこっちに小さな岩を 1,2,3 個ぐらい置こうかなとか、あるいはここに4個小さな石を置くんだったら、じゃあこっちに中ぐらいの大きさの石を、石っていうか岩ですよね、岩を2つ置こうかなとか、そういう風にしながら全体のその重心が真ん中に来るようにやっていくっていうのが日本庭園のコツだそうです。でそうやって考えた時にトレーニングも実は一緒なんですね。トレーニングも要素が、大きく分けたら4つしかありません。1つ目は負荷と適応です。で、2つ目は質と量です。3つ目は一般性と得意性、そして4つ目は、時間という概念がそこに入ってきます。だから全体の練習計画、例えば、あるレースに向けて半年間準備をすると考えたときに、じゃあその半年というスパンの中で、まずそのトレーニングの負荷と適応、要するにハードなトレーニングと休養的なトレーニングがバランスよく組まれているか、それから質と量がバランスよく組まれているか、それから一般性と特異性、基礎的なトレーニングとレースに近いような刺激っていうのがバランスよく組まれているか、これを意識することによって自分にとって最適なトレーニングプログラムっていうのを立てやすくなります。でこれ陸上競技というか長距離トレーニングで一つ難しいのは、質と量どっちが大切ですかとかって言われても、質より量とも言えないし量より湿度も言えないんですよ。はっきり言い切ってしまう人いますけど、そういう人ははっきり言って長距離トレーニングのこと何も分かってないです。その人はもしかしたらうまくいってるかもしれないですよ。その人はうまくいってるかもしれないですけど、人に教えることはできないと思います。陸上競技において質より量とか量より質とか言えるわけがないんですよ。なんでかって言ったら、現在のそのトレーニングっていうのを見て、理想のトレーニング刺激っていうのが当然ありますよね。それが我々人間にとって明確であるかどうかは別にして、理論上の理想のトレーニング刺激っていうのは必ず想定しうることができます。
想定し得ることができるっていうのはおかしいですよね。想定し得ります。で、そうなった時に、質よりも量に偏っている人に対しては、量より質のアプローチをしないといけないし、量より質に偏っている人に対しては、質より量のアプローチをしないといけません。これは単一のワークアウトについてもそうですし、全体のトレーニングプログラムのその補正を図るという意味で言っても同じです。で、これ同様に練習がきつすぎる人は練習を軽くすれば速くなるし、練習量が足りてない人は練習を足せば速くなるし、だからこのあたりっていうのは一概にどれが正しいっていうのは言えなくて、その全体のバランスというか調和の問題なんですよ。だからこっちにボーンと大きい岩を置いてるのであれば、こっちに小さい岩を置いた方が庭は綺麗になるし、こっちにちょっとしか岩がないんだったら、ここにもうちょっと岩を足せば全体の庭が綺麗になるし、そのあたりって全体の他の岩との配置とか、他のその木とか池とかの配置との関係で決まることであって、必ずしも右上に大きな岩を置けばいい庭ができるとは限らないじゃないですか。ただ練習は質より量が大切とか言い切ってしまう人っていうのは、全ての日本庭園においてここに大きな岩を置けばいい庭になりますよって言ってるようなもんなんですよ。だからそんなわけないじゃないですか。どこにどれを置けばいいのかっていうのは、全体のその岩の位置とか木の位置とか池の位置とかいろんな要素で決まってくるんで、その全体を見て決めるっていうことが重要なんですね。ここで一つちょっと私がケニアで聞いてきた話をお伝えしたいというふうに思います。今世界で最も成功しているロードレースとかマラソンのコーチに、レナト・カノーバっていう人がいるんですね。ヨーロッパマラソン記録保持者、元ヨーロッパマラソン記録保持者の、ソンドレ・ノルドスタート・モエンとか、ドイツマラソン記録保持者のアルネ・ガービスとか、それから、2時間3分6秒で走ったモーゼス・モソップ、世界選手権2連覇のアベル・キルイさんとか、そんないろんなトップランナーを育ててる有名なイタリアのコーチなんですけど、そのイタリア人コーチのレナト・カドンバがこういうことをおっしゃってました。私はちょっとイカれたコーチだと、選手に対して1時間キロ3で走れという指示を出すんだ。そして、この指示を出された選手っていうのはそのトレーニングをこなす能力がない選手たちだ。で、ここにケニアの選手とヨーロッパの選手がいると。で、この2人はどちらも1時間をキロ3で走ることはできない。で、この状態で1時間キロ3で走れって言ったらどうするか。ケニアの選手はとりあえずキロ3で走り出す。で、とりあえずキロ3で走り出して、8キロ、9キロ、10キロとかどっか、もはやペースを維持できなくなったら、そこでやめるっていうんですね。で、ヨーロッパの選手は、3分20秒で1時間を走る。なぜならヨーロッパの選手にとっては、3分20秒でもいいから、1時間走るっていうことの方が重要だから。で、ケニアの選手にとっては、それが、たとえ20キロ、1時間こなせなかったとしても、行けるところまでキロ3で行くっていうことの方が重要だ。こういう違いがあるっていうことをおっしゃってたんですね。で、こういった違いがあるときに、ケニアの選手に対してはいつもいつもそういう練習ばっかりするんじゃなくて、ちょっとペースを落としてもいいから1時間走りきるようなトレーニングを、付け加えていくことで、状況を改善することができる。要するにその選手のパフォーマンスは上がる可能性が高い。逆にヨーロッパの選手に対してはいつもいつもそういう練習するんじゃなくて、10キロとか8キロでいいから1キロ3分ペースでスタートから押していくような練習を加えることによって、その選手のパフォーマンスは改善される可能性が高いと。だから要するに目標とするところは一緒なんですよ。目標とするところは同じで、その選手にとって最適なトレーニングプログラムを作って、その選手にとベストな結果を出してほしいと。もう目指すところはどのコーチも選手もそうです。コーチでこの選手弱くしたろうと思って指導してるコーチ多分一人もいないです。だけどアプローチは完全に逆になってしまうんですね。で、それはなんでかって言ったら、今現在の状況が違うからです。今現在の状況が違えば、ベストな結果を得るためのアプローチっていうのは時によっては正反対になります。だからあなた自身のトレーニングっていうのを考えるにあたっても、その辺を今自分がどういう状況にあるのかっていうことを考えながらトレーニングプログラムを立てていかないといけないし、あるいはその人の話を聞くときもそういうことを理解した上で人の話を聞かないと、あの人は量より質って言ってるから量より質が大切なんだとかって言ったって、それ何の解決にもならないんで、そういうことも意識しながらちょっと情報を集めてみてください。というわけで今回の話は以上です。また次の動画でお会いしましょう。
最後に、あなたに考えていただきたいことがあります。時は1964年、前回の東京オリンピックで銅メダルを獲得した円谷幸吉さんのマラソンの自己ベストは2時間16分22秒。私のマラソンの自己ベストは2時間13分41秒。どうして私の方が速いのでしょうか？私の方が素質があるのでしょうか？私の方が努力家なのでしょうか？もちろんそんなことはありません。オリンピック銅メダリストの円谷さんと比べるなど考えただけでもおこがましいです。ではなぜでしょうか？それは前の時オリンピックから半世紀以上経ち、トレーニング理論、栄養サプリメント、睡眠などのリカバリー戦略、認知科学をベースとした心理学の発展があり、それを学び応用してきたからです。ここでもう一度あなたに質問させてください。あなたは本当にこの2020年代を生きているでしょうか？実はあなたが早稲田や駒澤などの箱根駅伝常連校に在籍していたり、実業団に所属していたり、外国のマネジメントに属してプロとして走っていない限り、最先端の情報には触れられないんです。ネットや本に最先端の情報はないんです。学びたくても学べない、これかつての私が抱えていた悩みなんです。だからプロとして走り、大阪マラソン日本人トップにもなった今、プロの知識と経験を体系的かつ網羅的に学べるコンテンツをご用意いたしました。あなたを真の最先端にご招待。まっすぐこの下の URL をクリックし、詳細をご確認。